一緒にこれから初詣に行くんだ。私ルンルンよ。後からウルトラマンとアンも来るのよ。ねえドラえもん、二人が来るまでなぞなぞ遊びをしましょうよ。よし、じゃあ僕からなぞなぞを出すよ。よく聞いてね。長い針と短い針が一日中追いかけっこしてるものなーに。さあ何かしら。ほらこれだよ。あ、わかったわ、時計ね。今度は私の番よ。穴をぐるぐる回して遠くの人と話すとき使うものなんだ。ヒントはこの音よ。なんだ、答えは電話か。ウルトラマンとアンだ。明けましておめでとう。おめでとう。今ドラえもんとなぞなぞ遊びをしてたのよ。みんなで一緒に遊びましょう。じゃあ私がなぞなぞを出すわね。小さい時は体は黄色で可愛い声で鳴きます。大きくなると鳴き声が変わります。これなーに。それは、そんなの答えはね、ニワトリさ。あ、ドラえもんたら一人だけでお餅を食べてる。ずるいわ。あ、ごめんごめん。みんなの分もちゃんとあるよ。一緒に食べようね。ねえ、ドラえもん。餅は餅でも、転ぶとできる餅はなんだ。え？何それ？あんころ餅？答えは尻餅よ。なんだ、そうか。お餅も食べたし、後片付けをして出かけよう。任せて。シュワッチ。怪獣め、悪いことはやめろ。言うことを聞かないな。よし、アストロビームだ。とどめはプラニウム光線だ。なくなったし、さ、初詣だ。それでは幼稚園の皆さん。